夜中にいびきかいているのかわかるらしい。アプリをセットして準備を OK。 翌朝アプリを確認したらいびきをかいていた。いや違う、いびきじゃないぞ。これを証拠に警察呼んで説明しました。意味がわかると怖い歌。意味がわかった人はコメントで教えて